雨が降るですね。ジャスティスの7曲目。なんというかね、この曲僕ね当時めっちゃ好きで、すごいループしてました。なんか
伏線になるっていうか、このハモリのとこですよね。すごいなんか心地よいハモリの音がね、気持ちよくて、聞いてましたね。で自分でも一緒に歌ったりとかして、で徳永さんの CD に合わせてハモったりとかして、でこのまだあーのね、その発声の仕方がその徳永さんっぽさをすごくなんていうかね、出し安いって言ったらちょっと語弊があるかもしれないんですけども、すごい徳永さんが言うっていうか歌うあーって独特ですよね。あーあーあー、ただあーじゃなくてあー、なんかにこの辺やってもらったら多分鳥肌が立つんでしょうけど、英明さんのね、YouTube だったかインスタだったか、雨が降るのカラオケ、自分でカラオケをオケを作ってやってる、音源上がってますけども、めちゃくちゃいいですよね。見つけたら概要欄に貼っとこうかな。そう、あれを見て、あ、英明さんさすがすごいなと思って、僕もこの曲はまあモノマネをしないですけども、モノマネっぽくなっちゃうっていうかね、あの意識しないでも寄せていく感じになっちゃうんで、なんか好きでやってましたね。雨が降る雨が降るね、徳永さん雨といえばレイニーブルーですけども、この曲また違うアプローチでね、好きですね。なんか本当雨が降ってる情景が目に浮かぶっていうかね、イントロからてんてんてれれんてれれんてんてんてれれんとかつってあるじゃないですか、あの辺のジャジャーンとかっていう 曲のアレンジとかもねすごく良くて、しとしとというよりはザーって降ってるいう感じなんですかね。いろんな雨の降り方ありますけども、これ一応ねハモリもあの後で重ねて入れてみたので、よかったらねそこもちょっと注意して聞いてもらえたらと思います。あの泣きたいってあるじゃないですか、泣きたい泣きたい泣きたいっていうやつで、バンちゃんとのやり取りの中でつい僕が泣けばって言っちゃったらバンちゃんバカウケしてましたけど、なんかその曲もね、この雨が降るのサビにちょっと感じが似てる気がしますね。シンプルにね、あの歌詞とメロディーが乗っかってて、初めてこの曲をその例えば車の中でパッて聞かされると、え、何これ、雨が降る、あ、そうなんだみたいな感じとか泣きたい泣けばじゃないけど、ダイレクトすぎる歌詞とシンプルなメロディーで、すごく歌詞が耳につくというか入っちゃって、え、何何っていうようなね感じの反応を示すんじゃないかななんて、思って聞いてますけどね。こうサビから入って、その後 A メロ B メロっていうところでなんかこうタッカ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 ってちょっと跳ねてる感じがしますよね。僕は僕は僕は迷路迷路を抜けて抜けて抜けてってディレイが入ってるし、僕は迷路好きと告げたよ、君に君に君に手招き
と自然気高い微笑み持って吐息が耳元に触れごめんねだけが響く弾き語りしててもすごい気持ちいいですよこの曲ね。弾き語りライブもしやることがあったらセットリストにね入れてみたいなとちょっと思いました。はい、ということでね今日は、いつもとね全然違う場所でやってますけどたまには気分変えて、こんなアングルでもいいかなと思って、場所を変えて撮影してみました。それでは次の投稿またお楽しみにしてください。